この年でイオンカードのサービスのやつやんないでしょ。なんか喋ったしこいつ。プレゼントがあります。絵をプレゼントしたいと思います。あー、どれがいいかな。これいいじゃん。これ最高やな。なんだこれ。いいじゃんいいじゃん。あ、いいじゃんいいじゃんいいじゃん。誕生日プレゼント、あー楽しい。おい、めっちゃ充血してる。大丈夫ですか。緊急事態、そんなに働かなくていいから。サンタこいつしか従業いなかったんよ。よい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 よ。あれ不健康すぎん。あ、プレゼント持ってきてくれそう。これこのコロンくん、このコロンくん、コロンサンタかわいい。キャワタンすぎん。あの、決して小学生とか幼稚園のあの塗り絵教室ではありません。皆さん勘違いしないでください。うちの娘が初めてなんかね、やりました的な感じじゃないです。勘違いしないでね。これ販売するんで、後に販売するから500円払ったらいいよ。需要なさすぎ。あ、おめえみてえなやつにあげねえから。サンタね、サンタプレゼント物足りなかったんでね。燃えてるよ。なでてお願いっていうよりこの子燃えてるよ。だいぶね、いかついね。なん、どうした、どうした、君だいぶ燃えてるもの燃えてるけど、なでてお願いっていう前に消せや。なでられないね、もうもはや。何これ、スキップしよう。マイサンタクロース、ミッション成功。なでてねえよ。おい、なんか頭浮かんでるの。ビジネスって定額サービスならイオンカードってこいつ考えてんの。やることやばすぎん。さすがに何考えてんのそれ。なんでそれ考えんの。やばいねこいつ。この年齢からそのイオンカードのこと考えてるって年齢恐ろしいよ。切るの、切る。あ、なんか流れた BGM 流れた。何すんのこれ。雪だるま購入すんの。あ、できちゃった。オラフなったね君ね。サンタクロース関係なくなっちゃったね。よ、あ、まあ、いろいろ買ってあげてるよ。あ、オラフになったな。またイオンカード出てきた。考えないだろこの年で。この年でイオンカードのサービスのやつやんないでしょ。なんか喋ったしこいつ。なんかイオンカードこいつやんないでしょって言って、なんか復唱し始めた。なんか言ったよ。聞くな。おめえだよ、言ったの。言ったのおめえだよ。なんだこいつ。なんか言ったよじゃねえんだよ。言ったのおめえなんだよ。プレゼントあるんだけど。おい、さっきの塗り絵だ。もういいって。もういいよこれ。うるせえ。なんやねそのイオンカード。わけわかんない。もうやめるかこれ。もういいよ、わかったわかった。これなんなのこのプレゼント。また来た。ビデオ見ないです。見ちゃった。もう誰にしようかなっつって。え、何すんだろうねこれ。あ、飾ってあげんのかな。あ、いっぱい飾ってあげよう、いっぱい。あ、いい、赤で揃えても。はい、喜んでる喜んでるかな。もういいかな、このゲームもういいかな。だいぶもういいかな。もうね、満足したでしょ。もういいかな君。もう終わりでいい。まだだってイオンカード提示するんでしょ。イオンカード 笑ってんじゃねえぞお前。何が面白いんだ。こっち切れてんだよ。何が面白いんだ。だからそんなおもろくないから。ぶっ飛ばすぞマジ。おい、聞いてきたな。笑うな。はいね、ということで、ね、はい、ダウンロード終わったんでね、やりますか、じゃあ。何、なんか選べるのあるんだけど、なんで僕日本ないの。ドイツとか行ってくる。あ、スペインかなこれ。ロシア、オーストラリアかな。ドイツとか行ってみたいよ。ドイツにしよう。あー、おじいちゃんだ、こんにちは。ゾンビークリスマス、クラウスっていうのかな。めちゃめちゃええと喋ってるこの人。ちょっと待って、そんなに喋る人だと思われてなかった僕も。分かった分かった、もうええってええってええって。どんだけ喋るんだよ。きっとドイツってことはドイツ語で喋ってんだろうね。ということで、まあ今日ねクリスマスということで、ちょっともう独り身で何がクリスマスだよっていう感じで、クリスマスやります。もうプレゼントもらいに来るから、行くから。サンタさんから何もらえるかな。ちなみに僕が小学校の時にもらったのは何回か話してると思うんですけれども、あっ、待って待って待って、100マスケーサーももらったんですよね、ニンテンドー DS の。ってことはじゃあさ、この人からさ100マスケーサーもらうってことはめっちゃ来てる、めっちゃ来てる。これどうしようどうしようどうしよう、終わった、ぶっぶん殴る。何これ何これ、怖っ。え、どういうことどういうこと、全然わかんない全然わかんない。今ので死ぬのかな。え、また来たよ、折り返しよ。危ない危ない、やめて、やだ、無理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 。何これ何これ、タブーでゾンビをなんとかしろって言ってるけど、おい、なんだこのアラーム。あ、ライフ削られてるんか。なるほどね、どんどん来てるよ、どんどんゾンビ来てるよこれ。やばいやばい、無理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 、鏡見て。え、何集めるの、何するのかな。おい、サンタクロースってこんな凶暴なやつ。もう扉閉まってるし、うわー。
ちょっと待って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 、おい大変なことなってる、大変なことなってる、ちょっと待って、おいおい怖い怖い怖い、無理無理、閉まんないんだけど、全然閉まんないんだけど、おい何すればいいんだこれ、もう切ったね、なぎなな置いてんじゃねえぞ、あーなんだこれ、わーわー、人参、あ人参なんかゲットした、なんかにすごいキャロット、キャロットがキャロットでキャロットしてるよこれ、なんだこれ、なんか食っちゃった、あ食っちゃった、なんか人参食ったのに缶みたいな落としちゃった、怖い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 、怖いし何をやるのかわからないんだけど、サンタのクリスマスプレゼントもらうのかな、あ電話して、だエクスキューズミー、大変です。サンタに襲われてます。僕プレゼントもらいたいだけなのに。何をやればいいのかもわかんない。ドイツ語だからさ、意味わかんねえんだよ。全然意味わかんねえし、これ。何やればいいの？あ、最悪や。あ、ちょっと待って。来ないでください。来ないでください。そんなピッコ引いててさ、ぐらいだったらさ、君、届けなきゃ何もしなくていいよ。行ってな。おい、どんな来てるの？複数いるとかあるのこれ。ゲットなんとか。ちょっと待って。待って。部屋狭いし、なんなら。動きずれ。めちゃめちゃ動きずれんだけど。おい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 、やば、死ぬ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 、死んじゃうんだけど、何すればいいのかな、さっぱりわけわかんねえ、光ってる光ってる、おお、なんかゲットした、なんかゲットした、スペシャルなんとか、おい全部英語でわけわかんない、全部英語でわけわかんないって、なんか爆発したって、おいおいおい、とりあえずなんか集めろってことや、わかったわかってきたわかってきたわかってきた、サンタに逃げつつ何か集めなきゃいけない光ってるものをね、はい分かってきました、あここね、これも、あ怖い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 、なんかもらった、なんかもらった、ね、これ何これ何、なんか腐ってるやつ、腐ってるやつ、なんか腐ってる靴下あった、くっせ、あボックスもある、ボックスは G のボックスに入れた、 G のボックスに、めっちゃスペシャルボックスあるやん、開いていい感じこれ、開いちゃう、 JA 使っちゃう、あーなんかモードもらっちゃった、えはぁ、ふざけんなよ、元に戻った感じ、何やこのクソ意味わかんないゲーム、最悪だよ、何を伝えたいのかわかんない、またくっせやつあるんだけど、あこれだ、爆発した、あでも5分の3って書いてあるよ、5分の3って、おい扉がすっごい、なんでこんな扉ある、とりあえずなんか5分の3って書いてあるから、あーなんだなんだ、ミニゲーム、目が眩しいよ、すごく眩しい、何これ、おいどこ行って、これ何、これ何するのかな、金庫が必要です、コードを入力しろって書いてある、あー脱出ゲームっぽいな、あーなんか通報なった、やばいこれはまずい、これもパスワード書いてあるし、でもさ英語だから全然わかんなくね、絶対そうよ、ね、これまた戻っちゃうやつかな、クローバー、はあちょっともうやめていいっすか、あーもうわからないやつだわ、もう日本語にしてほしい、サンタさんもうびっくりしちゃうわ、これに関しては正直今自分が一番焦ってる、何をやるのかわからない、一番自分が焦ってます、冷や汗、謎に冷や汗かいてる、どうしよう、英語にしようよ、死んだ、え待って、これでさもう400円もかかってんだよ、なんかこいつも腹立ってきた、すげえ、終わっちゃった、これはなかったというか、ちょっとね、なかったということでね、まあわかんないです、これもう寝ますもん、さあ皆さんおはようございます、今日はメリークリスマスの時期でございますね、サンタさんからプレゼントがもらえるということで、みんなプレゼントもらえましたか、まあ僕は誰からももらえず、親からね来て元気にしてるのかだけのプレゼントが来たんですけれども、悲しいクリスマスですね、逆に僕は君たちの笑顔と YouTube の高評価が欲しいよ、なのでぜひとも皆さんね、この動画見てくれた人は高評価の方よろしくお願いします、僕に最高のプレゼントを送ってください、まあということで僕がからもね、まあ昨日はええでしょ、で今日まあまあなんもないやんしょうがないなということで、明日何の日か分かりますか、もう分かってる人はね分かってるんだけれども、初めて歌ってみたというものを投稿してから明日で6周年になるんですよ、おめでたいですね、ありがとうございます、まあ、なんでそれを記念してですね、コロンサンタがクリスマス歌ってみたプレゼントやりたいと思います、イエー、明日の18時頃に生放送をやって、そこから僕が今ハマりにハマっているあの曲を投稿したいなと思います、なのでぜひとも皆さん楽しみにしといてください、録音の時間みんながリア充している分、泣き泣きと歌ってみたを録音してたよ、まあでも君たちの笑顔が見れるのであればコロンはね最高のプレゼントでございますよそれは、なのでぜひとも皆さん明日お楽しみにしといてくださいという超重大なお知らせでございました、最近ね寒いからね、みんな体調管理気をつけてクリスマス楽しんでください、ということでコロンでした、ありがとう、あなんか飯食います、おいすおいじゃあねバイバイ、あはい最後まで動画を見てくれてありがとうございます。
この動画が気に入ってくれたら高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。チャンネル登録のやり方はパソコンの人は右のボタンから、携帯の人はね概要欄にあるチャンネル登録ボタンをクリックしてください。そしてね、ツイッターも毎日更新してるのでフォローしてくれると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。